映画館で客席に見たマネジメントの方針が変わるかもしれませんね。でも、行きましょう。では第5位。今日の晩ご飯はご飯とキムチ鍋、ごまタンタン鍋とあと冷ややっこと焼肉です。いただきます。いただきます。この日は野菜いっぱい入ってるやつ、なんかちょっとケチっぽいなと思ったけど、それでいいんだちょうどいいんだ。むちゃくちゃうまかった。ごちそうさまです。った大満足です。